日はきっといいになる、いいになる、いいになるでしょう。今回の秋田ビジョンネクストは八郎潟町交通指導隊のお話です。はい、いってらっしゃい。おはよういってらっしゃい。子供たちの通学どこ40年も見守り続けてきた人がいるんだ。小野信子さん、制服姿決まってるぞ。なしでこの活動始めたんですか？役場でバイトしてる時、事務局に声かけられて。あら、最初は軽い気持ちで始めたんだべか。やめようかやめようかと思っても継続してしまいましたね。はい。だのか、悩みながらの40年なんだべな。でも続けてこいだのはなんでだべ？子供方のためになんかできないかなと思って。行ってくるからって帰ってきたよなんて言いながら、やっぱり言葉もらうことかな。でも天気悪い日とかなんばなんとすかなとか思わねすか？雨降ったからやめるということでいけないもんだから、やっぱり難しくてということ、万が一ということを考えたら、終われば安堵したと思って、うん、秋田県では交通事故防止に多大な功績があった個人団体などを毎年表彰していて、小野さんは去年の受賞者の一人。交通事故の発生率が低い秋田では、小野さんのようなボランティアの人たちがその一端を支えてくれているんですよ。なるほどな。信子さんは他にも交通指導者での巡回や幼稚園などでの交通安全教室の開催にいつも先頭に立って活動してくれているんだと。誰か彼かが協力してやらない限り、進んでいかないし終わらないかなと思ってます。おはようございます。交通指導隊の優しくて強い思いが子どもたちの安全を守っているんだな。今日もまた一つ勉強になりました。ネクストインフォメーション。県警では横断歩行者の交通事故を防止するため、手で合図し合う運動を展開しています。横断歩道は歩行者優先です。横断しようとしている歩行者を見かけたら、ドライバーは車を止めて手で合図を送りましょう。この春から秋田の子育て支援が一層充実します。新たに生まれた第2子の保育料全額助成や一時預かりの利用料助成など、安心して子育てができる環境を作っていきます。